そうよ私はサソリ座の女。シト君何してるの？いやサソリ座の女って本当にテンション上がるいい曲だよね。あ、サソリで思い出したけど、シト君ボートレースでスコーピオンターンっていう妙技があるの知ってるかい？え、なんだいそれ。スコーピオンターンとはボートレースで左足を宙に浮かしてターンをする、ここ最近開発された新しいターン技術なんだ。あ、このターン見たことある。確か福岡支部の高岡充選手がやっているターンだよね。そうだね。一般的に高岡充選手が SG や G1 で披露して一気に全国区に広がったターンなんだけど、実はこれ高岡選手じゃなくて別の選手が生みの親なんだ。え、誰が最初にやり始めたんだい？それは福岡支部の下川貴文選手がスコーピオンターンを生み出したんだ。へえ、それは知らなかったな。ということで今回はスコーピオンターンとスコーピオンターンの生みの親でもある下川貴文選手について紹介していくね。下川貴文選手についてだけど、彼は福岡支部に所属するボートレーサーで、ファンから下川の愛称で親しまれてる有名レーサーの一人なんだ。下川選手はどちらかというとボートレーサーというよりボートレーサーとして有名になった芸術家だと僕は考えているよ。芸術家ってどういうことだい？実は下川選手、主に筆ペンを使った絵や文字を描くのを得意としており、その才能と技術は趣味の域を超えているんだ。デザイン性の高い味のある文字はまさにプロの技。さらに文字だけでなく、下川選手は筆を使って絵も描くんだ。筆を使った龍や鷹の絵は井上武彦さんもびっくりのクオリティのアートなんだよね。確かにこの人はアーティストだわ。っていうかこの絵どれでもいいから1枚欲しい。あと下川選手はその破天荒な行動でも話題になったりしてるんだよね。例えば今年下川選手は自身のツイッターをいきなり削除してニュースになるほど話題になったんだ。実は彼過去に3回も自分の SNS アカウントを削除してるんだ。え、そんなに削除してたの？そう、今のネットの時代でフォロワーがたくさんいるアカウントは非常に価値あるアカウントなんだけど、下川さんは1万人近くフォロワーがいた SNS を何の躊躇もなく平気で削除したりするんだ。僕だったら1万人もフォロワーがいる SNS アカウント持ってたらもったいなくて削除なんかできないよね。けどなんで削除するんだい？もともと下川さんは1年限定みたいな期間を決めて SNS をやるらしいんだけど、他にもその時の気の流れや運気みたいなものにも非常に敏感で、気の流れを良くするという意味も込みで断捨離みたいな感じでスパッと削除するらしいんだよね。なんか下川さんって潔いというかいい意味で変なこだわりを持たない人なんだろうね。けど実は下川さんはつい最近までほぼ無名と言っていいくらいの選手だったんだけど、彼を一躍有名にしたのが冒頭でも紹介したあのスコーピオンターンなんだ。このスコーピオンターンが誕生した経緯なんだけど、もともと下川さんは左足に持病を抱えていて、左足の踏ん張りに違和感を感じていたんだ。2015、6年頃からスコーピオンターンの原型となるターンの練習はしていたんだけど、ある日なんと下川さん琵琶湖で行われたレース中に右足を骨折したんだよ。しかも何がすごいかって、下川さん骨折した状態でレースを完走してピットに戻ったんだよ。え、転覆とかで骨折したんじゃないの？いや、普通にターンする時とか波の影響で手が暴れるだろ。その衝撃で右足に負荷がかかって骨折したらしいよ。本人も、あ、折れたなって思ったらしいけど、そのまま走り続けて完走したらしい。何その武勇伝。で、この骨折を機に本格的にスコーピオンターンを実戦で使うようになったんだ。左足の負担を可能な限り軽減できるターンをしようとした結果、こういう形になったんだね。このターンの形が生み出された背景に、下川選手がもともと持ち合わせていた芸術的想像力も大きなきっかけになったと個人的に思ってるよ。まあ手術して右足にボルトを入れた状態でレースしたこともすごいけど、なんか自分の弱みを逆手にとって強みとするバガボンドに出てくるお侍さんみたいだね。で、このスコーピオンターンを実戦で本格的に使い始めたのが2017、8年頃。その後下川選手の同県同期で友人でもある高岡充選手も使い始めるようになり、 SG でスコーピオンターンを高岡充選手が初披露し、このスコーピオンターンは一気に全国レベルで有名になったんだ。今でこそ高岡選手や田中慎一郎選手、坂口選手などがたまに使ったりする立派なターン技術の一つとして確立されたけど、下川選手がこれをやり始めた時、選手はもちろんファンから嘲笑われてたし苦情が多かったんだ。まあそりゃそうだろうね。こんな体が宙に浮いているターンなんて危なっかしくて中国雑技団でもやらないだろうな。けどどんなに笑われようと苦情が来ようとも、下川選手はスコーピオンターンをやり続けた。多分だけど芸術家としての本能と何より自分に合ったターンだと感じていたんだろうね。それに今でこそどの選手も当たり前のように使っているモンキーターンという旋回技術も、やり始めた当初は危ないターンとしてものすごい選手やファンから苦情が多かったらしいね。どの世界でも新しいものや斬新すぎるものには否定的な意見がつきものだからね。けどそもそもこのターンってやる意味やメリットってあるの？なんかただ見た目が派手なターンって印象しかないんだけど。実はこのスコーピオンターンは現在主流となっているモンキーターンやウィリーターンと違ってスピードを追求したターンではないんだ。
モンキーターンをスピード型のターンだとしたら、スコーピオンターンは波つぶし型のターンなんだよね。イメージとしては F1 のダウンフォース理論に似てるんだ。スコーピオンターンは重心のほぼ全てを前に置くため、波を押さえつけて艇を安定させて転覆や落水といったリスクを逆に軽減してるんだよ。へえ、ただパフォーマンス目的のためにやっているのかと思ってた。もちろんパフォーマンスの一環としての意味合いもあると思うけど、順番としてはちゃんとやる意味や理論があって、その次に観客が喜んでくれたらいいなという感じだと思う。けど下川選手本人も言ってたけど、このスコーピオンターンはまだ進化の途中だと言っていた。モンキーターンが年々進化していくように、このスコーピオンターンが将来的にもっと合理的なターンになればいいと考えてるらしいよ。将来的に自分または他の選手がこのスコーピオンターンをさらに進化させて、より良いターンを編み出してくれることも密かに思っているんだって。スコーピオンターン、もしかしたら僕らボートレースの新たな歴史の立ち絵になってるのかもしれないな。